こんにちは、アンナスです。今日はユニクロのディズニーとコラボした T シャツ1990円で売ってて、もうこれ表なんですけど、裏に背中にこの白雪姫をプリントしてあるのがあって、ちょっと面白そうだなと思ったので、これをちょっとアレンジしようと思います。それでは手元の方にどうぞ。はい、それではT シャツ、こっちがね表なんです。で、ちょっとタグをカットして、一応ディズニーのねコラボなんでディズニーマークが入ってますけど、これの裏にいろいろと装飾をしていこうと思います。で、今日使う本は草花と動物のかわいい刺繍っていう本の、これ増補版ですね。これのお花のページ、お花動物いるんですけど、ここの切り取ってお花と葉っぱ、ここの葉っぱとか、これ今ちょっと図案を隠してます。で、ここの葉っぱ、お花あたりをちょっと抜き出して、でスマプリでこの辺かなっていう感じで配置しながら、刺していこうと思います。でもコピーしてあります。さっきの森の動物たちは普通に当倍でコピーしたんですけど、狐のやつと猫踏んじゃったは、130% 拡大してます。狐は小狐って名前のページですね。これは130拡大してます。この2つは。こっちは普通。森の動物たちは普通サイズです。ではちょっと図案を写していきます。図案を写すときはもうスマプリで写すのが一番ですね。やっぱね T シャツ伸びるんですよね。だから写ったとしても刺すときにちょっとやっぱ伸びるので、伸びるのを抑えるのにスマプリでやると便利ですね。で、私はちょっと歯切れ用と大きい用に分けてるんですけど、普通は A4 サイズが2枚入ってます。で、この A4 サイズ、もうこれちょっとね、切り張りされていますけども、これを使います。で、ペンはステッドラーのピグメントライナー 0.05 サイズ。これが一番書きやすかったです。スマプリの推奨は水性ペンなので、細い水性ペンだったら何でもいいです。じゃあこれで図案を写します。で、この時に、図案ギリギリに書くとここが浮いてきて刺せなくなるんで、ちょっと1センチぐらい残しておいて書くと、刺しやすいです。じゃあまず猫踏んじゃったのこの左にあるお花を写してます。あとちょっといろいろバランス見ながら考えながら写していくんで、写し終わったらちょっとどれを使ったか説明しようと思います。はい、では写せたので貼っていきます。こんな感じでもう図案ごとに切ってます。で、これを真ん中に額みたいな感じ、この絵がメインなので、これを囲む感じでいろいろ配置して、なのでふにゃふにゃしたお花の図案、葉っぱがツタみたいなこういうやつとか見えないですね。こういうのをちょっと選びました。で、蝶々の図案も入れたんで、ちょっと蝶々はここにね、ちょっと怖いシーンじゃないですか。白雪姫もちょっと不安な顔してるんで、なのでちょっとギャップがある感じ、刺繍で可愛くみたいな、そういう感じにしています。なので私は適当にピックアップしてやったんですけど、皆さんもこういう感じになれば別にどの図案がどことかはあんまり気にしなくてもいいかなと思います。
蝶々ね、ここのおばあさんの上とかに飛ばすと可愛いかなと思うんでいいですよね。ちょっとこう可愛くなるんで、このギャップがいい。写真が白黒でちょっと怖いのと刺繍が可愛いっていうのがね。でスマプリの貼り方なんですけど、ちょっとだけめくります。これ全部めくると、ちっちゃいのは大丈夫だと思いますけど、結構ベロンベロンになって貼れないんで、ちょっとだけこうやって貼っておいて、で少しずつ貼っていきます。こんな感じで。でもし変だなと思って貼り直したい場合は、これめくって貼ると意外となんかここにもうほこりがつくと、そこまでベロンベロンにはならないんで、少しずつ貼り直してずらして貼り直すとかはできます。ではこういう感じで貼っていこうと思います。ちょっとめくってこう少し貼ってから、長いのとかはね結構全部剥がすとベロベロしちゃうんで、はい、じゃあこれで貼っていきます。はい、では一応図案、どの図案をどこに貼ったかを説明しておくと、猫踏んじゃったのこのお花がここで、猫踏んじゃったもこれだけですね。あ、ここにもあった。この真ん中のお花がここで、これですね。くるっとひっくり返って、これが 130% 拡大で、小狐の方も 130% 拡大で、このツタみたいなやつがここで、これがここですね。これも130、130です。全部130で、蝶々はさっきの猫踏んじゃったにいた蝶々です。で、あとこのお花、このちっちゃいお花はもうなしにしました。それがここに来ています。このおばあさんの後ろあたりですね。っていう感じで、刺繍していきます。拡大とかしたりしてるんで、ちょっと刺し方が変わる場合もあるんですけど、で色なんですが結構派手めに蛍光色みたいな、蛍光ピンクとか蛍光イエローみたいな、なんかそういうのもちょっと入れつつ、ちょっと派手派手にしたいなと思ってます。で、赤を使う場合はこのリンゴとリンクさせるといいので、なんかこれが微妙にエンジ色だったりとか、なんかちょっとだけ違うとすごく違和感というか気持ち悪さを感じるので、ここはできるだけその近いものを選ぶといいと思います。他のはね、なんかもう好きな色で結構派手派手にやってしまっていいと思います。じゃあどれから刺すかな。そう、これからやろうと思って、ピンクと、はい、なんかこの辺りで、あと白はね、白も入れつつ、緑はちょっとこう、はい、深緑的な感じです。で、じゃあ枠をはめていきます。これでちょっと緩めてからはめて、しっかりネジを締めてピンと張った状態を保ちます。で、触ってると緩んでくるんで、緩んできたらまた指で布を伸ばすっていう感じはいいかなっていう、そういう感じです。で、まずここのお花から刺していきます。3本取りでちょっとモコモコさせようと思います。で、使いやすい長さの65センチにカットしているので、これの作り方はなんか別の動画を見てください。売っているやつは8メートルありますね。で、6本の中の、1本を引き抜いて、で、3本取るんで、1本ずつ抜いて3本セットします。これ3本一気に抜くともつれるんで、1本ずつ抜く方がいいですね。で、針に3本一緒にセットして、で、最初は刺し始めは、並縫いを入れます。小さい並縫いを2つ入れて、で、ギリギリで留めて、1つ前の穴に刺します。こうすると絡まって
止まっているので、この出てるところをハサミで切ります。で、どこか基準を1本入れて、隣に差し埋めていきます。で、これは放射に刺してたかな。ほぼ放射ですね。でも花びら一個一個を独立させて、放射にするとこの隣同士同じ色なんでつながってしまうんですね。だから一つのなんかドーナツみたいな感じになってしまうので、放射にせず、ここの花びらはこれを基準に決めたら全部平行に埋めていく。でやると隣とつながりにくいです。って感じで、これで花びらを全部埋めていきます。はい、お花ができたので続きをします。芯の部分を刺していきます。続きをするときは裏に絡めて、で始めます。で6本取りでフレンチノットなんですけど、フレンチノットは出して少し上を持って空中で2回巻いて同じ穴に刺します。で引き絞ってから下に裏から引っ張ります。で、下絵の図案のフレンチノットの丸い絵があると思うんですけど、その数は気にしなくていいです。なんかそれっぽく入ってればいいんですが、最初にこの花びらを刺す時にフレンチノットのちょっと内側、ちょっと多めに花びらを刺しておくといいです。こんな感じですね。これぐらいちょっともうぎゅうぎゅうに刺しといて、でちょっと花びらの上から刺すような感じ。ここから針を出してもフレンチノットって6本取りだと結構丸が大きくなるので上にかぶさるんですね。だからなんかすごい開けておくとフレンチノットの領域がさらに大きくなっちゃうんですよ。なのでちょっと花びらは多めに刺しといて、で花びらの上からフレンチノットを作るみたいな感じでやって、ちょうどいいぐらいです。でもしちょっとフレンチノット領域がちっちゃければ花びらの上に足してもうちょっと大きくしてもっていうのはできるんで、少なかった場合足すことが、できるんですけど、ちょっと後からまた足すって大変なので、もう最初から花びらはちょっと多めに刺しとくといいです。でこんな感じで、まずぐるっと1周埋めます。で2周目3周目もいかないかな、ぐるっと1周刺して、あと中空いてるところをぎゅうぎゅうに埋めるっていう感じで埋めるとやりやすいです。でちょっとその芯の部分が少ないってなったらちょっと外側にも足してみてください。じゃあこれで埋めていきます。はい、これで出来上がりなので今度は葉っぱを刺していきます。他の葉っぱ、この葉脈があるバージョンの葉っぱとないバージョンの葉っぱがあるんですね。で今からやるのは葉脈があるバージョンの葉っぱです。この真ん中に線が入ってるやつ。真ん中に線が入ってないやつは真ん中に基準を入れて半分ずつ埋めるので、普通のサテンステッチです。なんですけど、この葉脈があるサテンステッチの場合は、先に頂点を作るんでその説明をしようと思います。これで玉留めの代わりを作って、ここの裏に絡めて飛んできてもいいかなと思ったんですけど、ちょっと遠いのでまた改めてやり始めました。まず頂点を作ります。
これはサテンステッチなので真ん中に1本基準入れて半分ずつ埋めて両方埋めれば埋まるんですが、そうすると端っこがちっちゃい点々になって刺しにくいので、もう先にガイド線を入れて頂点を作ってしまいます。っていうことで真ん中に1本頂点を入れて、で左右は葉脈みたいにしたいので45度ぐらい斜めに2本入れて鳥の足跡みたいにします。で放射状に間を埋めるのでこの隙間ですね、鳥の足跡の隙間をこんな感じで埋めます。これも3本取りでやってます。でもう頂点が出来上がってから半分ずつ埋めます。斜めを保ちながら隣に刺していきます。でまずもうどっちでもいいんで片側全部刺して終わってから反対側を埋めていきます。なのでこれでずっとやっていきますね。あと出てくるかな。あと出てこない。ここで出てきますね。この上のツタみたいなやつもそういう感じで、刺し分けて真ん中に溝みたいなのを作って葉っぱらしさを出していきます。はい、これで葉っぱが1個できたので葉っぱに茎をつけます。茎をつけてから左右の葉っぱをつける方が、形っていうかバランスが取りやすいですね。もうこのまま同じ3本取りでアウトラインステッチです。まず1目作ります。もう一瞬で終わるんですけど、でちょっと先から出して最初に作ったステッチの真ん中あたりをギュッと押して糸の下に刺します。今こういうカーブなんでこう下から上ですけど、反対だったら上側に重ねます。でこうすると1つ目が曲がったのでまた少し先から出してこの2つ目をギュッと押して糸の下に刺します。もうこれをずっと繰り返していくだけです。もうこれもう終わってしまったんですけど、もっと茎いっぱい出てきますね。こう長めのやつ、こういうのとか。そういうのはもう同じことをずっと繰り返して、でこういう感じで波になったとしてももう癖がついてるんで、一回上とか下とか決めたらずっと同じ方向に重ねて刺していきます。ってことで、またあとここ葉っぱを続きを刺繍していきます。はい、今途中経過です。なんかいきなり終わりで出来上がりっていうよりちょっと途中も見せた方がいいかなと思ったんでただ撮ってるだけなんですけど、なんかもうちょっと暖色系が多い方が良かったかな。なんかついつい青とか緑とか好きなんで寒色系が多かったですけども、ちょっとピンクとかで結局この赤は使わなかったんですけど、あとこことここだけ刺繍やっていきます。はい、では出来上がりました。ちょっともう夕方になってしまったんですけど、でいつものようにこのスマプリはちょっとちぎっておきます。でもうこういう隙間とかはちょっとちぎるの大変なのでもうそのまま水洗いします。お水にしばらくつけておくと取れるっていう商品なんですけど、私はもうネットに入れて洗濯機回してます。もうそれで十分綺麗に何もなくなるので、もうそんな感じで、だからまあこれも取らなくても全然綺麗になるとは思います。でもなんか気分的に私はちょっと取りたいタイプなんでちぎってから洗濯機に入れてます。ということでぜひ皆さんもやってみてください。ここの図案は何でもいいと思います。なんかこうわざと派手にすると可愛いかなと思います。色味ちょっと私は派手めにしたんですけど、パステルカラーでこう可愛くしてもいいかなっていう感じです。ということで以上です。ぜひ皆さんもやってみてください。いかがでしたか？チャンネル登録といいねボタンをよろしくお願いします。
あとここの場所で刺繍教室をやっているので、もしよかったら参加してみてください。木金土曜日やってます。土曜日は午前中なんですけど、ちょっとカレンダー見て参加予約してください。あとは会員制のサイトで毎月の刺繍っていうのをファンボックスっていうところでやってるんですけど、それは毎月新しい図案が一つずつ私が作るっていうのと、あと限定のライブと、あと私の作品を抽選してプレゼントする抽選会もやってます。で、過去の作品とか図案とか、あと動画とかは、見放題なので、もしよかったら、ぜひ入ってみてください。で、ここの教室の1階はお店になってるんで、お店は誰でも遊びに来れるので、ぜひ、金曜日土曜日やってるんで、もしよかったら東京にいらっしゃった場合はぜひお待ちしています。それでは、よろしくお願いします。さよなら。